NHK をぶっ壊すで有名な NHK から国民を守る党なんですけども、ついついね、丸山穂高衆議院議員がいることを忘れてしまいますね。この人、立花さんと一緒にいるところってあまり見ないんですけども、というよりも立花さん自身がね、いつも一人で出てるんで、なんとなく立花さん一人しかいないように感じますけども、まあ、幹事長もね、有名人ですしね、立花の上杉隆さんとかね、それから浜田さんもね、すごく表現力、存在感出してくれてます。そしてこの丸山穂高さんがね、面白いですよね。いつもね、ボーナス明細とか給与明細、あじゃーすとか言って出してくれてるんですよ。これがね、何を意味してるのか、何を意味してるのか、私にはよくわかりますよ。丸山穂高さんはね、自分の身を晒しながら給与明細をね、堂々と出しながら、どれだけね、国会議員が本当にバカバカしいことやってるのかってことをね、身を挺して私たちにもうギャグ交じりに教えてくれてるんですよね。だってね、今回のこともありますよ。こういうふうに記事で書いてますけども、今日はボーナス支給日ということで、いつもの明細公開です。コロナ禍の営業自粛要請も、店への保証はスズメの涙ね、スズメの涙、これはだから現政権を批判してるんですよ、うん、で、後期高齢者の医療費負担を倍にすると決定しながら、その国会議員はボーナス約309万ってね、うん、だから国民にはもう無理な生活を強いておいてね、自分たちは当たり前のようにこのね、300万円のボーナスをもらっていると。で、この300万円のボーナスが適当だっていうんだったら、健康で文化的な最低限の暮らしのお金だっていうんだったら、全国民に支給しろって話ですよね、うん、で、拘置所にずっといても、先の国会でも全欠席な河合秋元議員だ、絵も全額支給ね。一回も出勤してないんですよ。そればかりか逮捕をされてもう犯罪者なわけですよ。犯罪者にもちゃんとお金が払われるというね、なんだでしょうね、これはね、うん、まあ、この辺をね、しっかりと書いてくれてるのが面白いところだなと思います。私たちはね、忘れてしまうんですよ。本当に戦うべき相手とか、本当にね、意味憎むべき相手っていうのを忘れてしまいますよね。丸山穂高さんはこうやってね、忘れないように教えてくれてますね。これね、丸山穂高さんが俺の給料すごいだぞっていう風に自慢してるって捉えてる方はちょっとね、考えが浅い。で、そんな方はいないと思いますけどね、あえて言い合わせてもらいます。考えが浅いですよ、そういう考えは、うん、以前だったら私もそう考えてたと思いますんでね、私が一番考えが浅いんですけども、これをなんで公開するかっていうと、問題提起なんですよね、やっぱりね。現政権はこんなとんでもない決まり事をもうね、恥も外聞もなく、いけしゃーしゃーとやってますよと。で、国民にはね、外食をするなだろうね、なんだろう言っときながら、うん、どっかのね、総理大臣は、まあ、菅総理ですけどね、毎日宴会ですよ。毎日ワッハッハーですよね。もうね、まるでね、コロナなんてないかのようですよ。まあ、はっきり言ってないんですけどね、あんなのね。ああいうのはね、何の健康的被害にももう当たらないということを、まあ、知っていてね、うん、まあ、茶番ですよね、これもね。まあ、なんかね、医療逼迫体制って言いますけども、重症患者で溢れてるわけじゃないんですよ。で、この辺はね、もう皆さんでもおもんぱかるところがあると思いますけども、病院の方本当大変だと思います、うん、でも結局大した支援を送らないのが今の政権なんですよね。いや、それは悔しいですよ。だって私がどう思ってもどう言ってもね、結局現場の人の不安って変わらないわけですよ。ね、コロナが有害なのか無害なのか、そんな論争はどうでもよくって、目の前にいる人に一生懸命ね、尽くしてくださる、それが医療従事者の方ですよ。なのにそこにね、何の保証もないと、あっても薄っぺらいと、めちゃくちゃですよね。それで厚生労働大臣すらもうね、医療現場の味方についてないわけですよ。もう最近の答弁見ました。もう私も何本か動画上げましたけども、あまりにもひどい。厚生労働大臣ぐらいは自分の所管のね、現場の人たちの味方に立ってくれないといけないじゃないですか。何なんですかね、あの人はね。それこそね、医師会の人と意思統一してね、医師会の人が、うん、危ないよと、医療逼迫するよって言ったら、やっぱりそれに足並み合わせて厚生労働省も精一杯協力しますよぐらいのことを言うべき立場ですよね。何なんですかね、うん、なんかその今ね、菅政権になって最初は期待値が高かったところもありますし、私もね、どうなるんだろう、安倍さんよりは良くなるかなと思ったんですけども、まあね、ひどいもんですよね。安倍さんに負けず劣らずと言いますか、何を考えているんだというところでございます。もうああいう人がね、私の身内だったらね、もうね、パンパンやな、パンパンね、巨人師匠じゃないですけども、ほんとパンパンでございますよ、うん、皆さんどう思いますか、うん、ただ私たちはね、こうやって吠えるだけで何もできませんけども、ただね、何もできないからこそ吠えることだけやっておきましょうね。打つ手もあんまり限られてますから、その限られた打つ手を取らなかったらね、もう完全に終わりですよ。ですんで、まあ、ツイッターでつぶやくのはね、無駄だと言ってますけども、私もね、まあ、官邸にメールしたりとかね、効果がないかもしれませんけども、とりあえず自分の思ったことを
ぶつけるべきところにぶつけるってことを忘れないようにしていかないと本当に手詰まりですよね。で、丸山穂高さんはこういうふうにね、すごいですよね、その衆議院議員というあの内部から国会議員のその立場からね、もう私たちにこういう情報をねどんどん晒してくれてるという、まあスパイみたいなもんですよねすごい、さすが。私もね、国会議員になったらこれはやりたいなと思いますし、あ、こいつはあのこんなやつですよみたいなね、暴露もしたいしね、うん、なんかね、だから度胸ありますよね、こんなことをやって YouTube でドーンと公開して。誰に対して度胸があるかっていうと、やっぱりね、同じ職場の国会議員ですよ。国会議員の人からの風当たりは強いんじゃないですか、うん、ね、こんなことねやってね、でもよくやってくれてますよ、いつも。本当素晴らしいと思います、うん、NHK からもう国民を守ろうとはね、本当すごいですね。こういうふうな革命を起こす人一人一人が、うん、政党の中にいる、国政政党の中にいると本当すごいなと思います、うん、まあ、令和新選組さんも YouTube を通信とした活動でね、国政政党を作り上げましたけども、いやすごいですね。やっぱりこういうふうにあのインターネットを通じて国政政党を作るような時代ですから今ね、うん、だからまあ昔懐かしい古き時代の政治家集団自民党っていうのもなくなるとは言いませんけども、私の好きな西田昌司さんをはじめとするね、気骨な政治家が前面に出て、それこそね、他の野党も与党もないがっぷり4つで組んで、うん、みんなで議論を戦わせてね、で国民の、うん、多くの方を救ってほしいなと思いますよ、うん、このままだとね、今の菅政権だと日本国民ジェノサイドになっちゃうんじゃないですか。どうですかね、丸山穂高さん、まあボーナスおめでとうございます。なんか早速ね、300万ですか、100万でいいから近くのお店で使ってあげて、まああの流行らせてあげてください、流行るっていうかね、うん、助けてあげてください。もうデリバリーでもいいんでお願いします。あとなんかコンサートでも見に行ってあげてください。もうね、あの辺のイベントも大変みたいなんで。じゃあよろしくお願いします、丸山さん。